特徴みたいな。ああ、なるほどなるほど。はい。はい、あのまあ普通ビーフカツって言いましたらドミグラスソースがかかってると思うんですけども、はい、あのまあ、うちの場合当然それもさせていただいてるんですけども、はい、私の、まあ、先々代ですね、祖父が、はい、あ一応まあ発案した料理なんですけど、はい、ビーフカツのカレー煮込みっていう、ビーフカツにカレーのソースをかけて召し上がっていただく料理を、はい、まあ、あのうちの割と、まあ、名物料理としてカツサンドと並んでですね、はい、皆さんに食べていただいてます。はい、でまあ、これね、あのカツカレーライスっていうのありますけど、はい、まあ、あのそれを、まあ、分けたような料理にはなってるんですけども、またちょっとね、あの一品の料理として食べていただくと、まあ、実際あのカツカレーライスうちもあるんですけども、はい、あのまあ、ちょっとねカレーが買ってしまうんです。カレーライスになるので、ね、なるほどね、はい、でこうやってソースで食べていただくと、はい、やっぱりあのちょっとまた一味違う、本当全く同じもかけてるのにこれ違うもんかかってるんですかとかっていうお客さんもいるぐらいなんですけど、はい、ちょっとなんかデミグラスソースに近いカレーみたいな、そうですかね、そんな印象を。あ、そうですか、ありがとうございます。美味しくいただきました、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい、すみません。本日もご視聴いただきありがとうございました。よろしければ高評価並びにチャンネル登録お願いします。夜景団チャンネルでした。